俺は肉じゃがが食いたいということだけ伝えとくよ。多すぎて砂糖すらないんだよ。じゃがいもチーズ添えでいってあ、いやハリゴでレリゴーみたいなキャッチフレーズでみたいな。俺は肉じゃがが食いたいということだけ。まあその気持ちは前向きに検討させて孤独にいいとこだ。しっかり受けた意見は検討させてマジでさ、本当に意味がわからない。こんだけ寒いんだからね、肉じゃがを作る。本当にね、偉いと思いますよ、本当。あ、冷たい。マジでこのまま南極料理になっちゃうんじゃないかな。人がこぼれながら肉じゃが食ってるよ。なんかアイドルとかよう肉じゃが作ってるやん YouTube で。そうなの？うん。言っとくよ、アイドルが食うような肉じゃがはできないと思う。近くね寂しい地形カツッと聞こえたよ。なんで鍋で作らへんの？え？なんでフライパンで作ってんの？こうやっぱ熱伝導率がいいですからね。フライパンの方が。フライパンの方が熱伝導率がいいんですよ。結局鍋よりもフライパンの方が熱との接地面が大きいですからね。熱伝導率がいいんですよ。全然肩も疲れませんけどね。やろう？こっちはこと言ってないですよ。こっちはこと言ってないですよ。砂糖入れた？砂糖入れてないんですよ。砂糖ないですからね。砂糖買い忘れちゃったんですよ。砂糖買い忘れて蜂蜜買ってきちゃったんで、蜂蜜にしましょうよ。蜂蜜入れちゃいましょうかね。今回は蜂蜜にしましょう。蜂蜜でいいんじゃないですか？本当に言うはお前だよ。多分言うはお前だよ。不適切や。分量とかわかんない。え？何が？あー、ストップ。1985年。1985年だってこんなに貧乏じゃん。